MC 入りたいと思います。MC じゃない、ありがとうございます。あ、僕たち、最初に和歌山大学さん呼んでいただいてありがとうございます。僕たち、すねかじりボーイズという名前で、番組をやってるんですけども、まずこれ今日がこのすねかじりボーイズ組んで初めてのライブなんで、ちょっとバンド紹介やりたいと思うんですけども、ドラムのズッキーさんです。で、ベースのテリーさんです。で、中井と申します。中井です。お願いします。まずこのすねかじりボーイズという名前を聞いて、ちょっと何ちゅう名前やねんと思うかもしれないですけど、考えたの僕なんですけど、めっちゃ良くないですか、すねかじりボーイズって。めっちゃキャッチーな感じして、僕めっちゃ好きなんですけど、なんか最初この3人でバンド名どうするってなった時に、まあ2人はなんか何だっけ、5000兆個単位欲しいというバンド名にせえへんとか、なんかね、ふざけたバンド名言ってたんですけど、僕がすねかじりボーイズってどうって言ったら、お前天才やなみたいな、もう革命みたいなって、もうで、そこですねかじりボーイズになりました。はい、すねかじってます。かじってるんじゃなくて、かじりたいという願望の音です。すいません、そろそろ次行かせていただきたいと思います。
ありがとうございます。どうも皆さん、はじめまして、大成学院大学から来ましたすねかじりボーイズです。この中に京都大学生行こうと思ってた人とかいます？京都大学先生が誰一人おらんみんな人は人はみんな大学生おらんかえ、まだ MC まだ MC あ、ちょっと最近聞きたいことあったんですけど、なんか皆さんちょっとなんか変わったこと、なんか自分の体で変わったことってありません？なんか最近ないですか？え、マジで？なんか僕ね、最近直毛やったんですよ、昔前まで。で、なんか最近になって食事写真見たら、なんかカールになってる、カールっていうかパーマになってたんですよ。で、なんでかパーマになってたから、なんかあんのかなっていう理由調べたら、なんか俺がハゲに、なんかその髪質が変わるってことはハゲになるらしいんですよ。で、俺20代まだ前半やのに、このまま行くとハゲになるっていうことになったっていう衝撃の事実を受け入れたままっていうのを知ったのがこの1ヶ月前なんですけども。初耳なんすか？え、初耳なんですか？1ヶ月前ですか？1ヶ月前、え、知らんかった？え、知ってた？知ってた？え、喋った。まあまあ喋って、まあそういう、はい、だね。いやつが後ろから汗がすごい。まあ変わることもあるけれども、それでも前を進んでいく、そういうことが大事かと思います。じゃあ次の曲いきます。Oh, my God.